はい大地秋太郎です。フルーツバスケットの監督をやっておりました。あれは とても美しい映像で作ったんですけども、こんなおじさんですそうですね、フルーツバスケットは多分とても英訳にはしやすいんじゃないかと思うんですね。他の僕の作品は結構ギャグのセリフとか多いので、それをどういうふうに訳すんだろうっていうのすごく気になるんですけども、フルーツバスケットに関しては多分英訳の方はそんなに気にならないと思うんですけども、気になるのはやっぱり演技の仕方がどう違うかっていうのはちょっと個人的には気になりますが、基本的には最終的にはもう全然なんだろう、逆に楽しみだなというふうに思いますけどね。はい、これは大変なことなんですよ。オリジナルのストーリーを作る大変さと、それから原作の漫画をいただいて、特に日本ではフルーツバスケットは爆発的に、女の子たちに、受けていてっていうか人気があったので、それをアニメ化するとしたら相当やはりその人たちのこう監視の目があるわけですから、非常に難しいんですけども、オリジナルアニメを作ってる場合は自分が、しっかりさえしてればいくらでも話を膨らませていけるし、自分の思った通りにできるんですごく楽なんですけども、まず原作ものというのは読者から入らなくちゃいけないわけですね。で、僕はファンで見てたわけじゃないから、依頼があって初めてその漫画を見るわけです。で、その時にフルーツバスケットの場合は初めよく分かんなかった、よく分かんなかったので、最初はお断りしようとしたんですね。これは僕の仕事じゃないと思いますっていうことで、だけども周りのスタッフがいやそれは大地さんしかできないですよって言うんですね。それであまりにもそういうふうに言われるので、僕だけなんですね、僕自身だけがこの作品に合ってないんじゃないかと思ったんで、そのあんまり周りの人がこれは大地さんしかできないっていう、その原作者の高谷夏樹さんも、大地さんだったら OK っていうふうに言ってくれたんですけども、それが一体何なのかな、どこにそれみんなそれを確固たるものがあって言ってるんだろうっていうのをちょっと知りたくなって受けたっていう、そういう仕事なんですよね。だからそこからもうしばらく、半年以上原作を読んでどうしたらいいんだろうと悩んでたので、フルーツバスケットだけではないですけども、原作ものをもらった時ってのは必ずその悩む時間が、非常に多くありますね。で、特にフルーツバスケットはそれが今までの作品の中で一番大きかったなと思いますけどね。はい、ファンはやっぱりたくさん、いろんな人がいますので、その人たちのそれぞれの違う思いがあるわけですね。で、それを組み込んでいこうと思うと自分がなくなってしまうわけですね。ですからこれは、ファンがどう思おうと怒ろうともう僕の作品にしなくちゃいけないと思うので、それはもう多分今後も無視すると思うんですね。で、フルーツバスケットはさっきも言ったように、非常に人気の高い原作でしたので、漫画のファンがアニメを見て気に入らないっていう結果になるケースの方が大きいなと思ったんですね。で、そしたら初めから開き直って、大地秋太郎のフルーツバスケットにしようというふうに考えていたので、そうやって
あのファンの声は無視しますっていうことになったんですけども、結果的にはほとんどの原作ファンが喜んでくれたみたいなんで、ちょっと胸をなどよろしてほっとしております。これもう一つね、ファン の話を聞かない方がいいと思ったのは、あの今そこにいる僕というのをやった時に、放送中にもういろんな人のこう反響の、まあ、批判の声が大きかったんですね。でこれでちょっと一度悩んだことがあって、でこのみんな の、あの批判の声を、今受け入れてしまったらその後のやりたいことができないと思ったので、あえて、批判を全部、シャットアウトしてですね、自分でやりたいことを突き進んで、それが結果的に良かったっていう、そういうエピソードがあったもんですから、とにかくあの視聴者に対しては、なるべく裏切って差し上げたいと思っております。漫画要するにまだ連載をしていて、アニメも一緒に別の次元で流れてるってことですよね。でそれはもうほとんどのケースがそれですから、それに関しては全然ほとんどの原作アニメーションは、そういう形になってるはずなんで、それはあんまり気にならないですけどね。めちゃくちゃ嬉しいです僕の作品ではそういうキャラクターの人気投票でこの上の方に行くっていうのはないんですよね。だから、まあ、多分原作の力もあのかなりあると思いますけども、何せ1位を取るということはとても嬉しいことです。8話の羽鳥のエピソードと、最終回の2本、25話と26話が非常に気に入ってます。一番好きなキャラクター、フルーツバスケットは一番を決めるっていうのは難しいかな。普通だったら本田徹と答えるとこなんだけども、実は個人的には皆川元子なんですよ。そうだな、今は考えられませんね。もし依頼が来たらそこで改めて考えようと思いますけども、あの26本を作るのは相当やっぱり大変で、スタッフも、かなり優秀なスタッフを無理やりかき集めたっていうのもあるので、それでその一人一人のスタッフが、相当な力を発揮して、それでうまくいかないところも他のうまくいかないところもカバーしてくれるっていうぐらいに、こうメインスタッフはものすごく普通のアニメーションシリーズアニメーションを作る以上の力を発揮してたので、あれをもう一度やるっていうのが、もうなんだろうな、同じパワーが出るのかどうかっていうのはちょっとわからないですね。一気にやってしまったすごさ、何もわかんないで、闇込みに突っ込んで突っ走ってしまってできたっていう、そのなんか勢いパッションみたいなのがあるわけなんで、もう一度っていうのはフルーツバスケットに関しては、結構難しいかなと思ってます。声優のチョイスは、他の作品だとほとんど全部僕が自分の趣味で、決めるんですね。で、フルーツバスケットは原作者の要望が非常に強くて、具体的な指定がありました。それでまずは原作者の意向を全部聞いて、それに何だろうな、まあ原作者が自分、自身が描いてる、イメージだったらそれが一番近いだろうということで、もうそれに従ってやることにしたんですね。それは一つはフルーツバスケットっていう作品をまだつかみきれてないところに、
その要望があったので、逆にその原作者が言っている声優をチョイスするっていうことが、一つの、なんだろうな、フルーツバスケットを映像化する時の、手がかりになるんじゃないかなと思ったのですよね。でその原作者が指定した以外の、キャラクターがもたくさんいて、それは半分以上は、僕がこう決めさせてもらったんですけども、声優に近づけるというのは考えてやっているわけではなくて、大体そういうふうになってくるんですね。で声優の持っている、魅力というのがあって、それをまず声優さんに聞いた話だと、できたものを見て、自然にそういう演技になっていく、あるいはまあ努力する方もいらっしゃいますけども、そういう演技になっていくらしいですね。でそういうふうにこう映像にまず合わせてもらうと、今度はそれに合わせた声優さんの、その演技を見て、今度現場にそれが返ってきて、彼はこう来るからこのシーンはこうしようと、セリフはこうしようという、間合いをこうしようというふうにこう現場にテイクバックされていくんですね。でそれはだいたいね6話から7話ぐらいやらないとこうテイクバックできないんですけども、シリーズはそれができるところが非常に面白いところだと思うんですね。でそうなってくると本当にいい効果で、声優さんが一番自分に合ってる部分を一番発揮できるところで合致してくるっていう風になるんですね。だからその6話7話8話ぐらいを超えたところでどんどん、作品と声が演技が馴染んでくるっていう風になってきてるんですね。フルーツバスケットも多分そういう風になって、最初のうちは手探りかもしれませんけど もうとにかく最終回なんていうのは相当最初の頃と演技がもう変わってきてるっていう、そういう現象がありましたから、これ一つの楽しみなんですよね。フルーツバスケットは、原作が非常にこの透明感のある、美しいこの少女漫画だったので、それまでこうどっちかというと汚いもの専用の専門の、アニメ監督だったんで、実は非常に戸惑ったんですが、これを原作のイメージ通りに、アニメ化するにはどうしたらいいかと非常に考えまして、第一以外女性スタッフをたくさん入れたんですね。だから女性に囲まれて非常に楽しく僕はできたし、それから、林明美の、キャラクターデザインが非常に僕は気に入っているし、スタッフ一人一人のそのフルーツバスケットっていう作品に対する愛情が、こもって熱意がこもってるフィルムになって、大地明太郎自身はあんまり何もやってなくて、みんなのやっている作業を温かい目で見てただけの作品なんですけども、それがうまくいったのか非常に、綺麗なフィルムに上がってると思います。皆さんがフルーツバスケットを楽しんでもらって、もしその声が、僕ら聞けたらスタッフも全員喜ぶと思いますので、ぜひまた感想を送ってください。ありがとう。